金茂みゆき24歳です。今は神戸本社のアパレル企業メーカーのデザイナーをしています。コーディネートは最近買った古着の服、ワンピースを着たくて、今日東京に来るのもあってちょっとおめかししようかなっていうので、ワンピースメインに、いつものアイテム組み合わせたって感じですね。スタイリング組む上ではやっぱりちょっとスタイルがよく見えるようにラインでしたりカットラインがなるべく高く見えるような服装は心がけてますね。今日は、そんなに意識してないんですけど、この切り替えラインがやっぱちょっとハイウエストになってるだとか、色味のあるジャケットを上に羽織って、視点が上に来るようには意識してますね。あとどこかに絶対黒を入れて締めるようにしてます。好きなブランド、私がちょっと自分でブランドやってるのもあって意識してるブランドやったりライバルになるかなって思うのは、海外でいうとドリス・バンノッテンだったり、日本でいうとケンゾーとかですかね。結構柄と柄の組み合わせがあるブランドが好きです。ファッションを好きになったきっかけはもともと私家族で物を作ったりとか、結構田舎育ちで山で育った環境でもあって、何か、その時は資材を木とかを集めて何か作るみたいなのを幼い頃からしてて、で3人兄弟がいるんですけど、姉と私と弟とで、小さい時に3人で決めた夢というかのがあって、姉が空間を作るデザイナーになりたいっていうので、私はその時は家具とか、インテリアとか物を作るデザイナーで弟が建築家だったりを作る人になりたいみたいなで、3人で力を合わせていつか親孝行しようっていう話をしてて、気づいた時から、物をデザインする人になりたいっていうのはあってだんだんおしゃれが好きでファッションデザイナーになりたいって思うようになったぐらいからですかね。おすすめのお店、神戸大阪付近なんですけど、ファッション系じゃなくても神戸にあるラブファニチャーっていうインテリアヴィンテージ家具を取り扱ってるお店がすごいセンス良くて価格もすごく安くて、そこはおすすめです。お財布はこの間ちょっと盗まれちゃって、今使ってるお財布っていうのもあれなんですけど、この恋人からもらった中国のお土産のこれに必要なカードを入れてるぐらいで、小銭入れがバルコスっていうブランドのものを使ってます。いろいろ使うんですけど、よく褒められたりするのでよくつけてるのはジョー・マローンのピオニーっていうコロンと、あと、同じくジョー・マローンのパルファムタイプのジャスミン3バッグを2つ合わせてつけてますね。今はそのアパレル企業のデザイナーで勤めてるので、主にデザイン業やったりが主にって感じですね。あとは自分のブランドも一応やってるので、個人的に衣装リースオーダーやったり、オーダーがあれば引き受けたり、あと結構デザイナーの知り合いとか友達も多いので、その人が何か撮影するだったり活動する時にディレクション業務を頼まれたりすることもありますねって感じです。考え方、学生時代は、洋服に対して、自分が作ってるものに対しての方がなんですけど、やっぱりその作ってるものやったり、自分が着るものもその服装を見て金茂さんっぽいって思われるようなものを意識してたんですけど、社会人になってやっぱ学生と違ってリアルクローズの思考がちょっと強くなってきたんで、デザインする時の引き算の大切さというか、目立ってなんぼみたいなんでもいいんですけど、引き算された中での金茂さんっぽいって思われるようなものづくりしたいなっては思ってます。やっぱり印象やったり情が入るほどその服のことを好きになると思うんですけど、自分が購入した中では特にないですね。もらったものの方がやっぱり気持ちやったり、ヴィンテージものとかやっぱりそのものの価値がすごくあるものだったりするのは大切にしようって思うんで、結構ヴィンテージに思うことがありますね。私家族大好きなんで、家族からもらうものはもう死ぬまで着ようって思いますね。
こだわりがあるのは、私ブーツとかヒール、高さがあるもの好きなんで、やっぱちょっと身長が上がるっていうか、自信、ブーツを履くだけで自信も持てるんで、ブーツは好きですね。集めてしまいますね。注目しているブランドは日本のまだ若いブランドなんですけど、大輔田中っていうブランドが気になってます。刺繍が結構メインで使われるブランドなんですけど、オリエンタルでエレガンスで男性デザイナーの方がやってるんですけど、すごく女性らしいというか、なんか唯一無二な感じを感じますね。通ってる美容院、今朝行った美容室がラフィニアっていう表参道にあるところに今日行って髪の毛切ってきました。趣味はもうずっと生まれた時からなんですけど、恐竜が大好きで、コレクト恐竜グッズ集めに行ったり、展示会とかそういうのがあれば一人で行くほど好きです。なんか小さい時昆虫にはまったり恐竜にはまったりするじゃないですか。あれの延長みたいな感じなんですけど、恐竜にすごいロマンを感じてるんで、ああいう生物が存在してたのかっていうのやったり、恐竜それぞれの特徴というか、肉食やったり、草食やったりに骨の構造が全然違うとかにすごいロマンを感じるのでですね。好きな本はいろいろ読むんで、これっていうのが特にまだ見つけれてないんですけど、この間読んでちょっと印象的やったのは「畏敬の愛」っていう海外の作家さんの本ですね。好きな映画もたくさん見すぎてちょっと絞りきれないんですけど、ほとんど洋画が多くて、であまり邦画は見ないんですけど、この間見た邦画ですごく良かったなって思ったのが「湯を沸かすほどの熱い愛」っていうのはすごい良かったなって好きです。おすすめの一曲は今朝聴いた曲をとりあえず今出てこないんですけど、ウルフ・ペックっていうアーティストの「アニマル・スピリッツ」は朝に聴くとテンションが上がるのでいつも聴いてます。将来の夢、ずっと夢だったデザイナーっていうのはもう叶えれたんですけど、やっぱり今まだ起業に行って、独立早くしたいなっていうのと、そうですね、自分のお店を持ちたいっていう目標があるんで、今後の目標はそれに向けての今の活動やったり行動をもっとベースを作っていくってことですね。納豆です。よければ私のブランドの方ですね、作ってるものを見ていただけたらと思います。こちらまで。